日本自卫队去年有查某队员徛出来指控讲，伊伫军中防性骚扰，尾下这个被告嘛成功互定罪。专家即嘛是认为讲，自卫队内底目前内部性别平等的课程完全是对袂着时代、对袂着阵，而且嘛拢无得改进，才会影响日本去招募女性的队员。 看导演部面顶的资料，自卫队官员哪讲哪笑，阁有人目睭刻刻，等咧接受防范骚扰的教育课程。日本伫2020年，捌有一名前自卫队队员有知情李乃公开提告3名查甫顶司严重性骚扰，最后3个人伫2023年12月分别获判刑。推出日本防卫省承诺会加强内部防范骚扰教育。上开讲师认为，要防范性骚扰，要解决世代观念的差别，加加强沟通训练。 コミュニケーションのないところにハラスメントが生まれやすいので、この世代間ギャップがあるとコミュニケーションができないじゃないですか。そうすると誤解をしたり、なんか何話していいのかわからない、話が合わないから、無視しているのかなとか、こういう誤解が生まれてくるんじゃないかな。 日本防卫省2022年调查发现，自卫队内部发生170多件涉嫌性骚扰的案件，其中1名在沖縄自首的女性自卫队员，捌在2013年投诉顶司用未见效的话对伊公开性骚扰，了在2014年的教育课程的资料内底，发现家己互当作案例，佮公开伊的名，煞保密加害者的名，互伊去甲向法院对日本政府提起诉讼。ここまで常識が外れた集団なのかな。 とも思いました。みんな我慢してきたんだ。私たちの時代もそうだった。私そういう人たちに言いたいんですけれども、あなた方が扱ってこなかった問題が今日こうやって私の代に来てるんだって言いたいです。私はそれを自分より下の世代には受け継ぎたくない。 2023年8月，防卫省请专家调查教育课程的报告，显示内部的防范教育是真浅，嘛欠缺监督，无法度有效阻止性骚扰。 そういうものでみんなはい終わりましたシャシャシャンはいさよならではなくて具体的な事案を作ってこういった事案については何が問題なのかでどういうふうなペナルティが課されるのかこれ訴訟になったらどうなんだっていうようなところまでやらないと彼らも自分の問題しか考えてない。 目前，日本自卫队内女兵的比例只有9%，不过美军的女兵比例已经达到17%。日本因为国际情势要大规模的扩军，不过受到人口老化影响，必须爱增加征召女兵的人数。不过自卫队的性骚扰问题，今年征召的女兵人数比过去减少12%。若是无法度有效阻止性骚扰，一定会阻碍招收女兵的状况。国视新闻台是董平玉。